このカットはないはず。このカットは一体何回やってるんですか。例えばここで、ここですね。めっちゃくびれますよ、人間だったら余裕で。マジですか。はい、こんにちは。札幌占い美容師の山下元です。2日間で、三上さんを来ていただいてありがとうございました。ありがとうございました。結構今日も遅くなって、日付変わるぐらいなんですけど、昨日から頑張ってもらって、1日目どうでしたか。ボブ系やったんですよ。なんか今までこう、時間かけて、切ってたワンレンとかがもう、はい、多分1回で30分以上今までかかってたのがもう、昨日とかもう多分5、6回やっても全然時間かかんなかったんで、そうですね、やりました。5回か6回やりました。なんかもうめちゃめちゃシンプルだし、あの理にかなってるんですごいなと思って。で、パッツンと、昨日ボブはパッツン系と普通のボブやって、なんかいろいろやりましたね。はい、はい、結構なんか、三上さんはなんか逆に、なんか素直というかシンプルにこう、すぐ手とかができるんでちょっとびっくりしたんですけど、なんか柔らかい感じして頭が、なんでなんかちょっと使う道具が違えば全然すぐいけるんでかなって感じで、ちょっと今その使う道具をちょっと調節して、やっていければすぐ即戦できるのかなって感じがありますね。オンラインサロンとかはちょっと一部分ちょっと見てもらったんですけど、オンラインサロンは分かりました？めちゃめちゃなんかもうまずなんか内容っていうよりも凝っててすごいなと思って、はい、だからあんなあれを毎週ですか、10日に1回作るのがまず単純にすごいなと思って、内容もめちゃめちゃすごい良かったんですけど、はい、なんかその内容の濃さにびっくりしました。結構大変なんですよね。そうですよねじゃあね、寝ないでやんないとなんで。ですよね。意外さん矯正あれですもんね。矯正は好きです。矯正結構たくさん力入れてやってて、でいろいろ講習とかも、三上さんちょっと面白いことはあるんですけど、講習とかめっちゃ行ってて、で勉強熱心なんですけど、今働いてる形が変わってて、いや僕なんかさすが東京だなと思ったんですけど、はい、フリーランスの形が札幌にいる感じじゃなくて、はい、自由っていうかなんかフリーランスのカテゴリーなのかちょっと新しい、はいはい、なんつうのかな、なんか新しい働き方なのかなって気はするんですけど、はい、でだけどやっぱ講習も結構 こまめに行ってるし、で結構その普通の美容師さんだと分かんないようなあの薬剤のこととかも結構分かっちゃうので、はい、で今やられてる宿毛矯正も多分その、一般的にやってる宿毛矯正とちょっとあの三上くんのやってるの違うんですよね。なんでなんかちょっと旧型の部分もちょっと入れつつ、なんか新しい時代のものを融合させてる宿毛矯正なんで、ちょっと感心したんですけど、まだ若いんですごい勉強してるなっていうふうに思って、僕もちょっとプレッシャーなんですけど、いやこれからだるま食べながら、ちょっともう時間ですけど、ちょっとその辺はいろいろちょっと盗めるとこ盗もうかなと思って、いや全然何もないっすよ。すごいですけどね、頑張ります。いやで、まあ今日は結構レイヤーとかロングレイヤーの方からやってって、まあウルフっぽいスタイルもちょっともう切れるようになってるので、まあ明日お客さんが入ってるみたいなので、そうなんです。てか飛行機飛ばなかったらやばい。いやまずいですね、明日の朝帰って3時からお客さんなんで。いや勉強したらちょっと聞いたいっす。聞いたいっていうか、ちょっといろいろね、なんかやりたくなりますよ。そうですね、なんか せっかくなんで早速実践しようかな。はい、そうですね。はい、じゃあびっくりしたのが、キャビン、あー、カプセル持ってるんですか。すごいびっくりしたのが、5000円と5000円で1万じゃないですか、往復で飛行機、はい、北海道まで、東京から。で、さらにそのカプセルホテル泊まってるみたいなんですけど、それがキャビンっていうカプセルホテルが札幌にあるらしく、駅から1分なんですよね。駅から1分で、はい、もうめちゃめちゃもうできて半年以内とかなんで、超綺麗で、で2000円2000後半ぐらいですね。2000、3000いかないぐらい。そうですそうです。だから2日でも、だからその1万5000円でとりあえず札幌の足代と宿代ができてるっていう感じですよね。めちゃめちゃ超安い、コスパ良かったです。なんで僕もちょっと今度キャビン行かないと泊まろうかなと。わざわざ若干キャビン泊まってみたいなと思って。ぜひ
っと気になるんですよね、新しいって聞いてるし。しかも近くに系列の温泉が、24時間使い放題の温泉が無料で使えるっていう。それやばいっすね。サウナ付きで温泉だけ行くだけでも2000円いくらかかるじゃないですか。そうですね。それがついてるキャビンはやばいですね。やばいっすね。今日の動画の内容はキャビンがすごい。キャビンがすごいね。キャビンに気になる方はここまでぜひちょっと調べるかもしれない。ぜひお願いします。なんか変わった形なんですけど、あのフリーランスで働いてて、でまあ今働きながら、その空いた時はちょっとあの他の外部の仕事もしてて、別の仕事ですね。でもう一個今フリーランスを登録するみたいなので、はい、なんか3箇所でまあ美容じゃないのが1個あって、美容美容で新しい働き方だなっていう気がします。まあなんか結果的にそうなってるだけですね。そうなんですか。はい、そうなんですよ。なんかまあね、ただ逆に今今月休みなしでやっちゃってるんで、まあフリーランスの意味がないってさっき言ってたんですけど、確かにちょっと忙しそうなんで。そうですね。やっと休めたんですか、昨日。昨日と今日、北海道来てやっとオフみたいな感じで、あとはもう休みゼロだったんで。テレビ塔とラーメン共和国とスープカレー、スープカレー行ってるから。え、ラーメンとスープカレー一気に食ったんですか。朝スープカレー食って夕方にラーメン食いました。って言ってもまあ結構でも夜すぐカットの講習だからあんま休んではいないと思うんですけど、きっと確かに。ぶっちゃけ観光してないですよね。観光は全然飯だけ食ったって感じです。でもう夜今12時なんで、なんでもう多分こっから観光はできないから。そうですね。あとはジンギスカン食って感じになっちゃう、ね、ジンギスカン食って出て帰るわけですね。あとは帰ってからまあもう一日ぐらい欲しかったかなと思うんですけど、はい、帰ってからまあちょっとね忘れないように、はい、まあちょっと動画も撮ったんでそれをちょっと送らせていただくんで、それでちょっと練習してもらう、はい、練習っていうかまあもうできると思うんですけど、はい、まあちょっとこう自分の味もちょっとブレンドしていけるように、はい、プラスアルファしていけたら面白いかなと思うんですけどね、はい、また来ます。いや今週1万5000円1万5000円で安い。じゃあそうですね、観光を次はしっかりしてプラス。そうですね、観光はちょっと必要ですね。はい、必要です。小樽ぐらいちょっと行って小樽いいかもしれないです。確かに、はい、ちょっと行きたいですね。そうですね、結構2日まるまる頑張っていただいて、はい、ちょっと前日から行きます。あれ、これないんじゃない、これ、あ、作れる。いや、疲れた、ありがとうございます。はい、ありがとうございます、面白いです。はい、長い時間眠いです。今年の今日朝早かった、今日会議で朝早かったので、もちょっとやばいですね、居眠り運転者すいません。あの、逆にすいません、こちらこそ運転させてしまって。では、ありがとうございました。ありがとうございました。これはもう、まだ食ってないです。やばいです。寺本さんが入ってきた。あ、本当ですか。寺本さん、お疲れ様です。寺本さん、お疲れ様です。三上です。覚えてる、覚えてる。三上くんがこれから1キロの肉を食べます。1キロ。1キロはエグい。レーズ初めて食べました。うまいっすね。結構やばいっすよ。うまい、癖になる味です。全然いける。めっちゃうまい。いやもうなんか、でもね、あんま太んないんだよね。なんかカロリーが必要。そうそうそう、なんかダイエット、これで肉ダイエットすると痩せるらしい。ジンギスカン。でもなかなか北海道県民が難しい。北海道民。そうそう、この間 1.6 キロ食べたらしいので、今日も 2キロに挑戦してもらいます。2キロ。2キロ食べれる。2キロいきます。いや、ほんと行ってもらうからね。もうほんと明日フライトに間に合わない。でもこの後あれ、まあ24時間やってるステーキ屋さんもある。いやでもそこ美味しいんだよね、本当に。マジで冗談抜きで、そこはグラムで食べれるから結構いけるみたいな。カルニチンが多いっていうことらしいです。カルニチンって何が分かんない。キャラボンさん、カルニチンが多いから代謝が上がるって。代謝が上がる。代謝が上がる。何でも詳しいんですよ。すげえ詳しすぎる。
いや、でもだるま来たらやっぱ北海道をみんなに知ってほしいから。なるほど。そう、北海道いいとこだよっていうのをやっぱり広めたい。北海道のだるまを全国に広めるために活動していかないと。それニンニク何もうまいでしょ、入れたら。食いたいけど明日やばいもんね。それやばい、これ無限にいける気がするな。もう全部入れちゃいます。いやニンニク全部やばい、やばいよ。あとお客さんって言っても、いやでも臭くなかったから大丈夫。そんなに、すいません、火が弱いです。あー、お肉を持ってきてるかと。あら、怒られた。乗せすぎたか。ちょっと弱ってしまった。すいません、ちょっと焦りすぎました。今ちょっと仰ぎました。肉を焼きすぎると重ねといてください。最後数えますので。本当にいけそうだね。頑張ります。1キロ。ちょっとこのぐらいでも、ここはもう食べれますね。大丈夫です。店員さんの解説あるの。大丈夫です。後藤さん食わないですか。いや、でも いつも食べてる。あとでガッツ一気に行くから。北海道の食い方するか、最後は。最後、お茶入れて。体に悪い食べ方。お茶入れる。後でやろう。